こまで歩かせるつもり？僕こんなに歩くなんて聞いてないんだけど。もうちょっとってさっきからそれしか言ってなくない？そもそもさ、花見って何でするのさ？桜なんて眺めて何が楽しいわけ？春になれば勝手に咲くし、道歩いてれば見えるし、わざわざ見に行く必要全く感じないんだけど。たく、僕は行かないつもりだったのにさ。お前が迎えに来るから行く羽目になったんだぞ。は？いつから僕のお目付け役なんてしてんだ？聞いてないぞ！あー、もう面倒。無理、歩けない。寮の部屋に帰る。ゲームしたい。ん？なんか騒がしくない？うわ、なんなの？めちゃくちゃ人がいる。まさか全員花見に来てるわけ？よくやるね、こんなこと。あれ？転校生、あっちに屋台が見える。なんだか夏祭りみたいな。屋台の方に行こう。僕ちょっと興味が湧いたよ。へえ、面白いなこれ。電球にジュースを入れてる。しかもいろんな色があるんだ。僕これ買う。気に入った。あっちのはなんだ？人がいっぱい並んでるけど。見てよ、元祖焼きそばだって。あんなこと書いて平気なわけ？ん？何？嘘でしょ。あっちは本家焼きそば？ありえない、意味不明すぎ。でもどっちも人が並んでるってことはさ、美味しいってこと？これは食べ比べする必要あるかもね。なあ、僕は並ぶとか大嫌いだし面倒だと思ってるけど、あの二つの焼きそば買ってみんなのとこまで行ってもいいよ。ほら、集合時間に遅れたわけだし、そのお詫び的なやつで。ニヤニヤするな。分かったらさっさと並ぶぞ。みんな待ってるんだろ、桜の木の下でさ。